すいません。こんばんは。あ、初めまして。初めまして、歌川と申します。大福さん、運転と申します。よろしくお願いいたします。どうしよう、こっち。どこ？通販版令和の虎でも話題、寝室と快適さを両立させた寝具で毎日の眠りに最高の体験をお届けするミネルバスリープさんの提供でお送りします。外録チャンネルメンバーシップ募集中です。週1生配信、月1動画コースなどがあります。外録グッズスポンサー券発売中、ベースにて販売中です。宇多川さん、まあ、虐待体験のエッセイって言うんですかね、はい、それがまあ後々こう映画化されてみたいな。はい、そうですね。とか、まあ、あとまあご自身があのゲイであることカミングだして、そのパートナーさんとの生活をやってるとかっていうその、まあ、はい、いろいろこうなんかそのエピソード豊富なあのそれでちょっとオファーしてみようっていう話になって、ああそうなんですね、っていう経緯だったりとかするんですけども、で今で言うと、はい、作家さんっていうことですかね、ニュアンスとしては。そうですね、出版っていうことには別にこだわらないで、うん、まあ、ネットでもあの YouTube であっても、うん、まあ、いろんな形であのこう自分の思いなんかを伝えていきたいなと思ってるんですけど。あ、でも発信活動もしてるしってことですね。そうですね。ただあの、はい、発信を始めたのは虐待サバイバーっていうことで発信を始めたわけではないんです、うんうんうん、ただ単にうちの相方がいかにアホかっていう、うんうん、それで笑いを取ろうみたいな、うんうんうん、そんなことで発信を始めたんですけど、はい、あの角川さんの方から、うん、当時ね毒親本っていうのが流行ったんですよ。で、あのブログの方で、まあ、私の小さい頃の話とかを何個か書いてたもんですから、編集者の方が毒親本っていうのを書いてみませんかっていうオファーがあったんです。そんな毒親本ブームがあったんですね。そうなんですね。それで、まあ、ちっちゃい時の、まあ、虐待された体験みたいなところを、まあ、書くことにしたんですけど、ただ私はもうその時には40代で、うんうん、自分の中ではもうとっくに解決してる問題だったんです、うんうん、なんでまだ苦しんで痛みがあるっていう状態の本じゃなくて、もう解決したっていう、うんうん、でどういうふうに解決していったのっていうようなところ、うんうん、まあ、その中ではすごく恩に感じた人もいたし、うんうん、もうすごい忘れられないような、うん、まあ、あったかい思い出とかそういったこともあったので、本の中でそれも全部書こうと思うんですね、うんうん、どっちかっていうとこういう人たちにいかに感謝してるかっていうような、そんな本ですね。親をいかに恨んでるかじゃなくて、うん、はい、最初でその映画化までになるってそうですけど、タイガさんと吉田羊さんですか。そうですね、はい、映画に対してはやっぱり自分の人生を映画化っていうことで、記憶の中にある絵と映画の絵と違うじゃないですか、うんうん、だからやっぱりその違いばっかりを感じちゃう。まず親吉田羊じゃないですもんね。そうです。ただうちの母親もすごく美人で、あ、自分、まあ、息子が言うのもなんですけど、美人で、吉田羊さんがハッときつい表情をした時とか、あ、かぶるってやっぱかなりで、吉田羊さんもかなり私の母親の写真とかも見てくださって、あ、こういう仕草されるんですねとか、あと口癖みたいのはありましたかとか、あと怒った時にどんな言い方をするんですかとか、かなり役作りを自分の母に寄せてくださったんですよ。なので、あ、やっぱり役者さんってすごいんだなって、この再現力が再現しながら自分のね演技にされてるっていうところがやっぱすごかったですよね。はい、今年齢は何歳なんですか。今58です。はあ、でも大体いつもですね、ひたすら今に至るまでを質問しながら聞いていくっていうのが、はい、このチャンネルなんですけど、はい、出身東京の下町です。両国の近くですね。ああ、両国。父親はあの町工場の社長。あ、社長さんなんですか。ま、町工場、小さい町工場のね、従業員が20人ぐらい、でも20人抱えてらっしゃるんですね。いるぐらいの感じ。母親はそこにお嫁に来た。ああ、じゃあ主婦。主婦と言っても、まあ、仕事の大部分母親がやってたんじゃないですかね。接客もやってたし、事務もやってたし、当時のね、工場の従業員ってみんな住み込みだったんですよ。へー。その人たちのご飯作ったりとかね。本当、おかみさんみたいな感じなんですか。おかみさんですね。もう相撲部屋のおかみさんと変わんないですよね。兄弟は何ですか。兄弟、姉と二人。お母さん自体は、はい、従業員の方とかも含めて、はい、その対外的にはどういうふうに見られてるんですか。母親は話もうまくて、
でマウントを取るのもうまいんですよね、うん、近所ではあと従業員の間でもちょっとカリスマ性があるみたいな、うん、母親の説教を聞きに来るみたいな人も結構いっぱいいて、あと美人だったので性的に近寄ってくる男性も結構やっぱいっぱいいた感じでしたね。でまあ母親の周りにはいつも母と話したい人がいるみたいな、そんな感じでしたね。でそんな中、はい、虐待めいたものは、はい、いつから始まるんですか？物心ついた頃。そうですね、もう物心ついた時から、とにかくしつけに関連したら暴力がつきまとってくるうちだったんですけど、あのその暴力がちょっとビンタ張るとかそのぐらいじゃ済まなくて、壁まで吹っ飛ぶようなやつだったりとか、火を押し付けるようなものだったりとか、根性焼きとか。そうですね、あと階段の一番上から蹴り落とすみたいなことだったりとか、下手したら死んでたんじゃないかっていうようなことまで行われていたっていう感じですね。あと心理的な虐待ってあるじゃないですか、うん、でやっぱこう自尊心みたいなの、子供ながらにやっぱちょっとずつ育ってくるものを叩き潰すような、お前には価値がない、お前なんか産まなきゃよかったとか、お前が言うことなんか全部くだらないみたいなこととかで、心理的にこう自分に価値がないように思い込ませるっていうような、であとネグレクトもあったんですよね。こう寝る前に着替えさせるとか、寝る前に歯を磨かせるとか、そういうこと全くやんなかったので、私寝巻きで寝たことがほとんどなかったんですよね。お風呂は入ってるんですか？お風呂はあの従業員の人が可愛がってくれて、それで入れてくれたりとかしたんですけど、でも毎日はやっぱ入らなかったですね。え、それは、はい、お姉さんも同じようなんですか？いや、姉は全然違ったんです。姉は全くぶたれもしないし、なじられることもそんなないみたいな、やっぱり姉の方が可愛がられてたと思いますね。はい。お姉さんは何個離れてるんですか？姉は3個上ですね。でも3個上ぐらいだと、そういった暴力を止めようっていう感じではなかったんですか？いやー、止められないでしょう。やっぱり子供ですから、親がガーッと怒ってて、ぶちのめしてる時にやめてみたいなことはやっぱ多分できない。あの全く助けてくれなかったので、わだかまりみたいなのがあるんじゃないかって姉がちょっと心配だったみたいで、母が亡くなった時に姉がちょっと聞いてきたんですよ。あの時全く助けなかったけど、あんた今そのことどう思ってんのって。いや、僕からしてみれば昔のことじゃないですかっていうことで返事したんですけど、姉はやっぱりあなたを助けないっていうことで自分も居場所がない気がしてたっていう、うん、まあ姉もやっぱり傷ついてたんだなっていうような、まあ、ことが分かったみたいな、もう大人になってからですけどね、うん、それでも怪我して病院とか行くことはなかったですか？ああ、ありました。ただね、大人はそういうの本当に見て見ぬふりするんですよ。とにかく虐待なんていうものが起こっているはずがないっていう認識で、親が子供を殴るのは愛情があるからだっていう常識があったもんですから、病院に行くようなことがあってもちょっと行き過ぎちゃったぐらいだっていうような考えなんですよ。で、私刺身包丁で切りつけてこられて、こことここを切られたんですよ。これ刺身包丁で切られた後なんですか？そうなんです。すごいですね、うん、それでね、こうやって避けなかったらここに当たってたみたいな。朝やられたんですけど、朝、そう、あまりにもスパッと切れたから、切れてるのに気がつかなくて、学校着いた時血まみれになってたんですよ。それで学校保健室に行くじゃないですか、保健の先生がどうしたんだってやっぱ聞くでしょ。で、やっぱ親に刺身包丁で切られましたって子供言えないんですよ。なんでブリキで遊んでて、通学途中にね。ブリキ無理があるでしょ、子供の嘘だから。そんなの考えればわかると思うんだけど、本当に通学途中で切ったのか、うちでやったんじゃないのかって言われて、うちでやったんだって先生に言わされて、まあ、結局病院で縫ったんですけど、あの先生から言われたのは、うちで切ったんだったら保険は下りないからお母さんにお金を払ってもらえって言われただけで、で医者も気がついて
ってたんだと思うんですね、はい、で看護師も気がついてたと思うんです、これは誰かに切られたって、はい、でも誰も言わないんですよ、はい、でもねそういうもんなの、だいたいね虐待防止法ができたのって僕が30ぐらいになってからなのね、2000年とかそのぐらいに虐待防止法ってできてるんですね。それまでね親が虐待、子供を虐待しても罪になるなんてことがなかったの、法律がなかったから。虐待防止法がなかったから親が子供を殺したとしてもすごい軽い刑になっちゃうんですよ。で下手したら執行猶予がついちゃうみたいな。え、子殺しで執行猶予だった時代なんですか、うん、そう、親にこんなことされてますって言ってもお前が悪いことするからだろ、うん、っていう時代だったんです、昭和はね。でもね、今その頃よりはマシになってると思うけど、全然良くなってるかって言ったら多分今でもそんなによく、要は児童相談所ね、児童福祉士、イギリスってまあ、人口から言ったら日本の半分、6000万人ぐらいしかいないけど、その中で児童福祉士が、まあ、3万人以上いるわけですよ。なんだけど日本って、まあ、3300人とかそんなもんなんです。だもう手に負えるわけがないでしょ。イギリスの児童福祉士、プロフェッショナルな教育をされた上で一人当たり受け持つケースっていうのがだいたい10件から20件なんだけど、日本の児童福祉士はもう100件近かったりとか、だから目が届くわけがないからやっぱ取りこぼされて、日本って死なないとニュースにならないから、うん、もう心に消えない傷を負わされてとか、まあそういう子もいっぱいいるんじゃないかなって。今でもそういう子がこうしてる間にも苦しい思いしてるんだなっていうふうに思いますよ。ああいうニュースは悲しいですね。再度殺されちゃいましたとか、うん、お父さんは嫌ですか。父親は本当に放任主義というか、で父親に暴力を振るわれたこともあるし、で元はといえば父親が元凶で、母親からしてみれば私だったら気が狂うぐらいのストレスを抱えさせられてた。いや要は19歳でお嫁に来てね、でその年に姉が生まれて、もう子育てするだけでもワンオペなんですよ。それなのに従業員のご飯は作んなきゃいけない、事務はやんなきゃいけない、姑の面倒は見なきゃいけない、しかも後継ぎを産まないのかって、あの上の子が女の子だったから、姉だったからね、うん、で私を妊娠して、妊娠したら父親に女ができたんですよ、うん、したら私だったら気が狂うと思う。だから元々の元凶は父親なんです。でもっと言えば女の人はそのくらいの苦労して当たり前みたいに思われてた昭和の女性蔑視が元々の元凶なんです。だから私はだそういうの放置しておいて虐待が減るわけないでしょと思うんですよね、うんうん、はあ、それその中学とか、うん、その母親に対抗できるぐらいの体格になった時はどうだったんですか。私の場合は体が大きくなったというよりも口が達者になってきたんです、うんうん、で母親の内縁の夫が何人も変わってることだとか、まあ、そういうことを、まあ、どんな言葉で言う表現したら傷つくのかみたいなことも私すごく本読みだったんで。へ、うん、ちなみにその離婚されるんですか。じゃあ内縁の夫、私が小学校5年生の時に、はい、まあ、父親と母親は離婚して、それからもうね2年ごとぐらいに内縁の夫が、母親もモテてたので、うんうん、内縁の夫が変わっていくわけなんです、うん、しかも母親は全部と同居するから全部と私も一緒に暮らさなきゃいけなかった。へそうなるとどこに癒しを戻ってさせる。いや当時が一番癒しがない時期で、自分の心の中しか逃げ場がない。ちっちゃい時から虐待だとかいじめだとか受けていると、うん、希望のある話とか、うん、人間愛とか、うん、そういう世界とは自分は無縁だっていうふうに思い始めちゃうんですよ、うん、そうなると選ぶ本ですらすごく暗黒なものだったりとか、ほうほうほう、皮肉めいたものだったりとか、例えば悪魔崇拝についてとかね。へあと中2ぐらいになるとサブカルがこの世に初めて現れ始めるんですね。へ、こうサブカルっていうのはこう今まで正しいとされていたものをちょっと斜めから見て面白おかしくからかうみたいな、
そういう側面があるんですけど、うんうん、まあそういう視点が自分とすごく、その時の自分とすごくマッチしたので、サブカル的なものに自分の活路を見出したりとか。へー。セクシャリティに関しては、うん、いつぐらいからこう自分に気づき始めるんですか？そうですね、気づいたのっていうのはかなり小さい頃なんですけど、うん、映画を見た時に、21歳だった三浦友和さんの出てる映画だったんですけど、入浴シーンがあるんですよ。で、入浴シーンをその時見た時7歳ぐらいだったと思うんだけど、ずっと見ていたいっていうふうに思っても、美しい裸体男性の、そうで、ずっと三浦友和さんのことばっかり考えてるみたいなことだったり、ただいつか女性を好きになるんだろうなって思ってたんです、その時はね。でもいよいよこれは私は男性が好きなんだっていうふうに思ったのが、やっぱり14歳とか15歳とか。ああ、中学生の子ですか？そうですね。はあ、14歳の時に誰を好きになったんですか？どういうクラスメイトの男の子で、はあ、すごいスポーツマンで、うんうん、すごく人気があって、まあ要はクラスのイケメンですよね、うんうんうん、男からも女からも人気があって、はい、自分と真逆みたいなね、うん、そんなキャラだったんですけど、はあ、それは、うん、当時だから40年前ゲイっていう呼び方も浸透してないし、ホモみたいな感じですか？うん、なかったですね。オカマとかもなかった、男女とか。ああ、もうでも男女みたいな呼び方の時代ですか？もうそれもう、うん、めちゃくちゃ僕に耳なじみない言葉なんですね。そうですね、認識としてやっぱなんかこう言っちゃいけないものかなっていうふうに思ってしまってるんですか、やっぱり？いや、もうこんなことがバレたら大変だみたいな感じですよ。爆弾抱えてるみたいな。ただ自分は男らしく喋るっていうことができなかったんですよ、うんうんうん、あと一般的な男の子と同じものに興味を持つことができないだったんで、まあ、すぐこいつはなんかおかしい、あ、男女なんじゃないか。あ、ちょっとバレちゃってるっていう感じなんですか？いや、もうどこでもバレてました。へえ。それで攻撃されていじめを受けるようにもなったし。ああ、そう、昔なんてそれ露骨にやってきそうですもんね。そうですね、体育の先生なんか暴力でそれを叩き直そうとしてきたりとか。その先生が3年の時担任になっちゃったんですよ。それでもうものすごい自分だけ前に出さされてぶん殴られるとか、そんなこともすごくされて、で先生が公然とぶん殴ってるので生徒もぶん殴っていいと思うみたいで、チンコついてるのか見てみるとか言って生徒の間では服脱がされたりとか。うちに帰ってきたら親が心理的虐待してくるみたいな感じだったから、で子供にとって学校と家が逃げ場がじゃなかったら、当時の子供なんてどこにも逃げ場がないんですよ。もうだから自分の中に逃げるしかないですよね。一人になって自分の勝手な妄想の中にいるとか、うん、そういうことしか逃げ場っていうのはなかったですね、中学の頃ね。それでもよく生きていけてましたね。それもう一番地獄だったのは中学の時でしたね。体育教師がその直そうとして殴ってくるというのが一番辛いですね。そういうもんじゃないじゃないですか。そうですね、殴って治るもんだったら特に治ってると思うんですけど。で私本当にクラスメートに好きな子がいるのがバレちゃって、職会議で問題になっちゃったんですよ。で呼び出されて先生に、お前どういうつもりなんだっていうこと言われて、もうその時僕もこんな自分を自分でもどうしようもないし、うん、誰にも分かってもらえないし、うん、僕はどうしたらいいんですかみたいなことを本当に内臓を吐くほど泣きながら言ったんですけど、リテラシーが全くないので返ってきた言葉は、もっと態度を男らしくするか転校しろって言われたんです。でもね、当時の先生からしてみたらやっぱそういう答えになっちゃうんじゃないか。だから社会がそうだったから、社会切れない、うん、だからね、社会運動は LGBTQ プラスが、性的マイノリティの人たちが社会運動をいろいろやってるけど、それうざいっていう人もいるけど、本当に社会全体がリテラシーつけていくのがすごく大事だなって思うんですよね。高校受験は普通にしますか？高校受験は普通にしたんですけど、私1年の1学期、うん、新しい環境でまたオカマっぽいっていうことでやられるようになって、でちょっと病んじゃったんです、うんうんうん、病んじゃって
私暴力とかって本当に振るったことがないぐらいな感じだったんですけど、はい、その時もう病んじゃって切れちゃって警察沙汰になって高校は辞めちゃったんですね。ああ、じゃあ今まで人のことそんな殴ったりとかしたことないけど、うんうんうん、止められないぐらいもう。そうですね。何歳で中退ですか、高校。15歳。で、まあ家庭裁判所で保護観察処分になって、二十歳まで保護官ついてました。へー。鑑別所とかに行く可能性もありましたか？可能性はあったけど、火災の方で、この子は、いわゆる非行少年ではないから、必要ないでしょってことで、うん、そういうことに対して怒っちゃったこととかは、うん、母親はどんなリアクションなんですか？母親はまあ大抵の親は子供が問題を起こしたら謝ると思うんですね、相手に、うんうん、で母親は家庭裁判所と一緒に私を責める側に回ったんです、で私はそれもちょっと信じられない思いだったけども、家庭裁判所の人たちがそんな母親を許さなかったんですね、うん、お前が悪いっていう風に母親は言われたんです、うん、で私の目の前でね、うん、でそれで母親は切れちゃって、え母親一人で帰っちゃったんですよ、タクシー乗っちゃって、うん、だからうちまで歩いて帰んなきゃいけなくて、母親は自分に惹かれてる男たちを集めて、うん、私にいかに苦しめられてるかっていうことを男たちに言ってたわけなんです。それで帰ってきたら私の弾劾裁判が始まったんですよ。男何人いるんですか？5、6人いたんですけど、で私口が達者な少年だったんですけど、で言い返してたんですけど、私が病んでたっていうのはもう病院で診断書が出ていて、それを家庭裁判所に持ってったりとかもしてたんですね、うん、診断書も出てたんだけど、そんなのも嘘なんだねっていうふうに言われて、で私いやこれじゃあもう壊れちゃうと思ったんで家出したんです。いや そうなりますよ、はいはい、そんな気持ちになりますよね、はい、ホームレス。最初ホームレスでしたね。へ2丁目には泊まれるところが何個もあったわけなんです。うんうんうん、発展場っていうところですね、うんうん、まあおじさんが手出してきてチンチン握ってくるみたいな、うんうん、そんなとこでもやっぱり居場所があった。でそこへ泊まりながら、年齢嘘ついてバイトをするようになったんですよ。はあ、2丁目に逃げ込んだっていう感じですね。そうですね、気持ちとしては、はい、でもその生活の方が楽しかったですか、家にいるより。やっぱ中学生の頃がやっぱすごい地獄だったんで、そこから比べれば、で最初にやったバイトっていうのが、うん、品川にまあ、豚とか牛とかを肉にするところがあるんですね。生きたまま運ばれてきて、そこで肉になるっていう。そこでバイトしたんですけど、そこのおじさんたち、まあ、集団就職で出てきたような、まあ、おじいさんに近いような年齢の人たちばっかりだったんで、若いのが来ると珍しいんですよ。で、結構可愛がってくれて、で、私も工場の従業員の人たちとか思い出したりとかする感じだったんで、そんな地獄じゃ全然なかったんですよね。で、ただ、帰るところはないから、まあ、2丁目の発展場みたいなとこで、ただ私も若かったしおじさんが抜いてくれるみたいな、そんな意識もあったんで、そんな生活をしてたんですけど、その食肉市場の従業員だった人が田舎に帰るんでアパートをまた貸ししてくれたんですよ。で自分のアパートを持つことができた。じゃあそのアパートに泊まれるまでは発展場が、常宿っていうか。でもね3ヶ月ぐらいでしたよ。はあ、友達できましたか、その2丁目で。できました、はい、ただね虐待サバイバーって友達にしたくないようなやつになっちゃうんですよ、結構ね、性格的に、うん、全員がそうだって言わないけど、うん、私は特になっちゃってたし、なっちゃう人も多いんですけど、うん、やっぱりこう自尊心みたいなのを叩き潰されるようなことばっかり言われてきちゃうから、普通のコミュニケーションがやっぱそういうコミュニケーションになっちゃうんですよね。で人の悪いところをパッと探して、うん、そういうことを言うのがコミュニケーションだと思っちゃってたりとか、普通に親子愛だとか友情だとか、そういったことを一切信じられなくなってるので、
ほんな親子仲良しのふりしてるけど実はこうなんじゃないのみたいな、そんな目線で見るようにもなっちゃうから、あのそういうやつ友達にしたくないじゃないですか。いや要はね、かわいそうっていうものを認めちゃうと自分がすごいかわいそうなわけなんです。でも自分がいかにかわいそうなのかっていうのを自覚したくないわけなんですよね。だから例えばみんなで、まあ、テレビ見て猫がいじめられてるのを見たら、みんなあ猫かわいそうみたいに言うじゃないですか。なんだけどかわいそうってものがこの世にあるっていうのは認めたくないわけなんです。どこがかわいそうなのみたいな感じになっちゃうんですよ。こんなやつ友達にしたくないじゃないですか。はあはあ、だから嫌な気持ちになっちゃいますよね。そうでしょう。そうそう。で、普通に友達が作れるようになるまで、やっぱすごい訓練が必要なんです。はあ、その訓練はどうやってやった？やっぱじゃあ最初その3ヶ月友達作り苦戦しましたか？いや3ヶ月どこじゃなくて、20代いっぱい、その期間でしたね。へえ。ただ私はたまたま親友ができて、その子もちょっとねじれた育ち方をしていたので気があったんですよ。で2人でねじれを抱えながら、でもその親友は猫をかぶるのがすごくうまくてどうやったらその猫かぶれるのみたいな、そういうことから始まって、だんだん1人2人3人ってこう社会を広げていったっていうようなところがあって、最終的に20代の前半ぐらいで親友が3人できたんです。でも普通に友達を作れるようになれるかって言ったら、その3人はすごく面倒を見てくれたんだと思うんですよね。で、やっぱり慣れなくて、もう30過ぎるぐらいまでは、もうトライアル&エラーの繰り返しですよね。うわぁ、こんなこと言ったら地雷踏んじゃったよみたいな。ああ、二度と口聞いてもらえないみたいな。そんなことの繰り返しでしたね。でもそのぐらい時間がかかるんです。だから、虐待サバイバーのケアね、日本で予算がついてる自治体って、多分ね、世田谷区と大阪市ぐらいしかないと思うんですけど、ゼロなんです、他は。でも、心のケアっていうのは、虐待サバイバーもすごく必要で、やっぱそういうふうに、心の傷をケアしながら、社会の中で生きていく訓練っていうのを、やっぱりしていかないと、育つべきものが育っていない場合があるので、全員がそうだって言わないけど、中には、悲惨な事件を起こしてしまう人も出てくる。秋葉原連続通り魔事件の加藤智大、元死刑囚、もう死刑執行されてこの世にいませんけど、彼も母親からすごい虐待を受けていて、家を出てからも、こう、機関従業員、派遣を転々としながら、どんどん孤立をしていったんですよね。で、ネットの中でも孤立をしていって、だ僕と違って友達ができなかったんですよ。それで闇を深めていって最後はああなったわけなんです。あとやっぱりこう無敵の人的な犯罪をしてしまう人の中にやっぱそういう人が多いんですよね。でも虐待サバイバーだからといって犯罪者になるかといったら、パーセンテージから言ったらそんなに高くないんです。なんだけども孤立してしまうと、友達を作るっていうことができない状態のまま孤立してっちゃうと、そういうことにもなっちゃうので、これ必要なんです。そうしないとこう社会全体の治安にかかってくるよっていうようなことは講演の中で言ったりするんですけど、あと自治体の人と会った時とか、市長さんとか区長さんとかと会えた時とか、議員さんと会えた時とか言ってるんですけど、そうやってじゃあ食肉工場で生計立てながら、まあ、2丁目出入りするみたいな期間が20代もそんな感じなんですか？いや、10代の半ばから、やっぱり、自分の人生立て直したいって思ったので、勉強したいって思うようになったんですね。で、まあ、専門に行くようになって、学校行ってた頃に大手の会社がお金を出していろんな大学から生え抜きの学生を集めて学生ミュージカルっていうのをやってたんですけど、私やってみたくて、それすごい本読みだったから、脚本を書かせてもらうようになったんですね。初めて自分の作ったものを人に
価値があると思ってもらえたっていうような経験をそこで初めてするわけなんです、はい、やっぱり自分は書いて何かを成し遂げたいっていうようなことを強く思うようになったんです、はあ、で最初、まあ、正社員として就職した会社は営業だったんですけど、お客さんに手紙を書く、あとお客さんに報告書を書く、企画書を書く、そういった中で自分の文章っていうのを、いかにこう入れ込んでいくかっていうようなことをずっとやってたりとか、そのうちに30ぐらいの時にある文学賞の新人賞に応募したんですよ。それがね、ファイナリストまで行ったんですよ。へで、私実力があるっていうのはじゃあその時分かったので、いずれ書くことをなりわいとできるようになろうっていうようなことを考えていた矢先に母親が亡くなったんですね、うん、で母親が亡くなった時に借金が3億あって、えでしかも相続放棄で逃げ切れないような、あの親戚から借りたやつとかそういうのが8000万ぐらいあったんですよ。でお前が返せって言われちゃったんですね。で姉は海外にいたんで、もう私だけが言われたみたいな感じになったんですけど、それ母親の保険金が下りたらそのお金で返してあげようと思ってたんですけど、保険会社があなたのお母さん証拠もないのに自殺だから払えませんって言ってきたんですよ。それで2年間裁判やったんですね。へー、自殺って保険金下りないんですね。うん、保険に入ってから1年以内の自殺だと下りないんです。で、2ヶ月払ってない時期が1年以内にあるので、こっから入ったっていう計算になります。そういうロジックで払えないって言ってきたんですよ。それでそこはもう争ってもしょうがないので、自殺じゃない、証拠はないっていうことで2年間争って裁判やったんです。でもう小説どころじゃなくなっちゃって、うん、裁判全力で戦って、まあ、結局一審で負けて、二審で 100% ひっくり返って勝って、それでとりあえず就職しなきゃって思ったんで、資生堂っていう会社知ってるでしょ、そこ入ったんですよ。そこでウェブサイトの担当にしてもらえたんですね。で文章なんかどこに私の文章なんか出したらいいのと思ってたんですけど、ウェブサイトの記事を書くのって私できると思ったし、あと、オールアバウトっていうポータルサイトがあるんですけど、そこで同性愛者の記者っていうのを探してたんです。へー、昔の知り合いがあゲイなら知ってるよってことで、へーで私その記事も書くようになったんですね。はー、うん、資生堂行ってるうちに、まあ、ウェブサイトを作ること自体が面白くなって、でウェブサイトの制作をやる会社に移ったんです。そこで、まあ有名企業のウェブサイトとかずっと作ってるうちに文章を書いていくような。へー、で2008年にリーマンショックが起きて、その会社がなくなっちゃったんですよ。その当時私42歳でどこも雇ってくんなかったんですね。あの再就職しようにも。おー、そうですか。っていうのはスキルあるけど。あるけどそんな感じだったので、とりあえず自分でなんか売るものを作らなくちゃと思った時に、うん、やっぱり自分はネタしかないと思ったんで、ネタで文章書いて、ただで配っちゃおうって最初思ったんです、うん、でも文章だけじゃ誰も読んでくれないから、絵描いたことないのに漫画にして出しちゃおうみたいな。でそしたら当時漫画だってことが強かったんです。当時漫画をネットで配布するっていう人があんまりいなかったんですよ。まあいたことはいたんですけど、今みたいに有名漫画家がどんどんネットでに参入みたいなことってなかったんで、すごい人気が出てきて、それが目に留まって1年ぐらいで集英社から漫画家としてデビューすることだったんです。へえ、すごい。はい、それでまあその後自費出版で1万5000部の売り上げを上げたりとか、へえ、その後に自分が虐待サバイバーであるような内容の本、最初は漫画で出したんですね。はい、そっから小説
書いてみる僕っていうのは私の漫画があまりにも字が多いので小説書けるんじゃないかって文芸担当の角川の人がね声かけてくれたんです。そっか小説を書くようになって作家になりましたみたいな。すごい作家のやり方ですね。なんかセクシャリティと、はい、もうその物心ついた頃かな、なんなら1歳0歳からされてる可能性あるじゃないですか、それぐらいって、うん、って関係あると思うんですけど、全くそういうことではないみたいな。セクシュアリティと虐待が関係あるかっていうこと、うん、関係ないと思うんですけど、うん、っていうのはもう親とすごい仲良しのゲイもいれば、うん、もう親とはもう断絶して口も聞かないみたいなゲイもいるし、関係ないとは思うんですけど、ゲイへの差別がすごい強い社会だと、もともと虐待で傷ついてるのに、セクシャルマイノリティだってことで差別でまた傷つくっていう相乗効果でねじれ変なねじれ方をしちゃうっていうことは大いにあり得るから、セクシャリティが変わるきっかけに虐待がなるかって言ったらそうじゃないと思うんですけど、結局成長過程には両方ともすごく大きな影響があるっていうことですよね。そういうその2つの方向で漫画描いてることによって講演とかが来るって感じですか？そうですね、両方子ども虐待についてと、あと、性の多様性についてと、それともう一つこう逆境を乗り越えるっていう、逆境を乗り越えるためには自分はどうしてきたかっていうような講演ですね。まあね、子供に関して言えば子供って本当に無力で、とことん追い詰められたらやっぱ子供って死んじゃうんですよ。だから、子供に対してどうこうしろっていうんじゃ私はないと思ってるんです。周りの大人が、ね、そういう子供もいるっていうことを知って、それでそういう子供に何とか気づくリーチできるようにどう工夫するのとか、あとそういった子供に出会った時にどういうふうに接してあげるのっていう、そういうことを周りの大人が考えなきゃいけないと思うんですね。なので逆境力に関しては子供に対して言うつもりはないんです、はい、大人に対して、ただ大人になってからだって逆境はある。その時に心折れないでどうやって立ち直っていくかということを講演の中で、それをどうして聞いたんですか？高橋さんは一個は自分を見捨てないってことですね。自分を大切にするってことです。で、自分を大切にするってことってすごい関連的な言葉に聞こえるかもしれないんですけど、例えば綺麗なものがあったらまず最初自分に見せてあげて、美味しいものがあったらまず最初自分に食べさせてあげて、自分をどうしてもくだらない存在に、ね、劣った存在に思えちゃうんだったら、イケてる人のモノマネをしてみて、人間の脳にはミラーニューロンっていうのがあって、人の才能とか性格とかそういうのを映し取る機能があるんです。だからどんな服着てるかとか、どんなもの食べてるかとか、そういったことからもう一個一個真似していってっていう、そしたら、ある日突然自分も少しはイケてるんじゃないかっていうふうに思える時が来る、そうなったら自分がどんどんちょっとは好きになってくる、ちょっと好きになるとどんどん好きになっていくから、そういったことをやってみ て、これちょっと関連的じゃないでしょ、精神論じゃないでしょ、あともう一個は孤立しないでっていうことです。一人きりになるとどうしても暗黒の方向に行っちゃうから、誰でもいい、とにかく人と話してください。話せる人を捕まえて話して、まあ精神論に聞こえちゃうかもしれないけど、実際にアウシュビッツで生き残った人は、まあ、夜の霧って本に書いてあるんだけど、希望を捨てなかった人だけが生き残ったってやっぱり言ってるんですよ。希望を捨てないってことは自分のことばっかり考えてないってことなんですよね。人のためにちょっと何かできるかなっていう、要は孤立しないためには人にちょっと親切にする。エール大学でも苦しい時ほどちょっと人に親切にできる人が逆に乗り越えやすいって統計がもう出てるのね。へー。要はね、ちょっと人に親切にすると心に余裕ができるんですよ、余裕ができると、例えばね、氷河期で食べ物ねえよってやってるのが、ちょっと心に余裕があると、あれ、ここにあったじゃんっていうのに気づいたりとかね、あと誰かが
ね、これさ水に今硬くて食えないけど水につけといて一回干してもう一回水につけて柔らかくすると食べれるんじゃねとか言った時に余裕がないとバカなこと言ってないで食い物探せみたいになっちゃうんだけど、うん、余裕があるとやってみようかみたいなことだったりもあるわけじゃない。だから、それってやっぱり心に余裕があるから人に親切にするってことはやっぱ孤立してないってことだよね、うんうんうん、自分のことばっかり考えちゃうと孤立しちゃう。よくその性格が悪かった10代から今のところまで持っていけましたね、うん、それはね友達のおかげでもあるし、うん、工場の従業員で一人だけ年配の女性がいて、まあ、私とは全然血がつながってないんだけどばあちゃんって呼んでたんですね、うん、その人がやっぱり母親の虐待からいつもかばってくれたんですよ、うん、でタイちゃんは優しい子だよもうタイちゃんはいい子だよっていうことをその人だけが言い続けてくれたんです、うん、だからばあちゃんがいたおかげで最終的に人間が嫌いにはなんなかった。ばあちゃんがいたってやっぱり言う思いがあってで、17歳でね僕が食肉市場で働いていた時に工場の従業員だった人とでばったり出くわしてばあちゃんどうしてるって聞いたらもう長くないから病院に行ってあげてっていうふうに言ってくれて駆けつけたらもう末期がんでうん、で最後にばあちゃんが言ってくれたのが僕もちっちゃい時から太っててブタブタブタって言われてたからで食肉市場で働いてて、うん、豚が豚の仕事してんだよね今みたいなこと、うん、ばあちゃんを笑わそうと して自虐ギャグとしか出てこなくて、うん、でばあちゃん笑わなくて、うん、たいちゃんねたいちゃんはちっちゃい時からお話を書いていっぱいくれたじゃないって、うん、このいいものが悪者をやっつけるんじゃなくて悪者も最後には仲良くなって、うん仲良しになるみんなが幸せになる話ばっかり書いてたでしょ、うん、と豚がそんなの書けないでしょっていう風に言ってくれて、うん、で今ここで僕は豚じゃないって言いなさいっていう風に言って僕は豚じゃないってそこでもう叫んだ時にビッグバンが起きたみたいな、うん、それで、ま、学び直そうとか友達作ろうとか、いや友達を作ろうっていうか僕も友達を作っていいんだとか、うんうんうん、僕だって将来のこと選んでいいんだって初めて思ったっていうようなそのぐらいの恩人なんですよ。でそれってもうカウンセラーにお金を払ってやるようなことをばあちゃんがやってくれたんだと思うんですね、うんうんうん、でも僕にとってかけがえのないそれはビッグバンで、うん、人間のことを嫌いにならなかった。要は孤立はしない、うんうん、人と仲良くしたいって常に思うモチベーションがあったんです、うんうん、もういいやつってシャッターを下ろしちゃうんじゃなくて、うん、どうやったらこの人と仲良くできるかなみたいな。いやそうか、そうですね。だからその、うん、虐待とかによってこじれちゃった性格を直せずに、うん、40代とか50代になっちゃってる人もいると思うよ。そういう人からメールもらったりするけども、まあ、やっぱり何か求めて僕のところにメールくれるんだろうなとは思うの。だから虐待サバイバーのケアっていうのは必要なんですっていう話、まあいろんな自治体とかに訴えたりしてるんですけど、まだ何も虐待サバイバーについては知られていないんです。例えば親から逃げてきたばっかりでもう痛みがものすごい、まあ、まだ血が吹き出てるみたいな状態の人から30年40年が過ぎて今ね、相方と幸せに暮らしてるからもう昔のことを恨んだりしてないよっていうような私みたいな状況の人までもう段階がいっぱいあるんですよ。だからその段階があるってこと自体も知られていないし、この人どこにいるんだろう今っていうような見方をする人なんていないんです。そうだから、ああ虐待サバイバーなんだかわいそうねでも頑張ってねで終わっちゃうし、うんうん、虐待サバイバーの人も分かってもらえるとは期待しないから何も言わない、うんうん、それに対して何か行動療法なり、うんうん、そのカウンセリングをして、まあ、愛着障害みたいなのが、うん、その中であるなと思えばそこに手を当ててね治療してくれるとか、そういったケアがやっぱり必要なんですね。なんだけどもそこに予算は今一切ついていない。世田谷区と大阪市だけがついてるかな。へえ、うん。それでもじゃあそういうのは各自治体に設置されてほしいですね。その国としてやってほしいです、うん、特に
虐待の防止の予算とそれと虐待サバイバーのケアの予算はつけ、虐待防止の予算ってアメリカの虐待防止の予算の130分の1です。日本は虐待サバイバーのケアの国家予算はゼロでしょ、うんうん、とそれで少子化だって言って婚活パーティーにあと婚活アプリに予算かけようとしてる、何百億もね、そんなことやろうとしてるんですよ。ただね、子供を結婚させて子供を産めば勝手に育つわけじゃなくて、やっぱその子供を育てなきゃいけないわけなんだから、ね、虐待防止の予算、あと虐待が起きちゃった時のね、それどう対処するのか、今のところ社会福祉士はイギリスの8分の1ぐらいしかいません。まあ増やそうとしてるんだけど、なかなかなり手がないっていうのも現状としてあって、だったらなり手が増えるように対策が必要じゃないですか。でも、うん、そうそうそう。まあ、お給料を高くするのが増えることなのかどうかは私には分かんないけど、うんと、でも、そこに生きがいを見出すようなことがあるし、あと、社会福祉士って、うんと、例えばね、虐待の通報があったら、そこに行ったりするでしょ、お家に。ね。バカ野郎帰れっつって水ぶっかけられたりとかね、うん、そんなのもしながら、まあ、お家に介入していくわけですよ、うん、で専門家としての教育も受けてないよ、どうやってお家に入ったらいいのか誰も教えてくれない、うん、でもなんとか入って行ったらもうゴミ屋敷で布団めくったらゴキブリがブワーみたいなのとか、うん、そんなのザラなんですよ。そこをねゴミ屋敷全部片付けてあげて、それなのに児童相談所が子供さらっていったとか、そんな噂を立てられたりとかね。まあ、児童相談所も落ち度がいろいろあって、完璧とは言わないですよ。ただ、こんだけのマンパワーで回してて、まともに運営ができるわけがなくて、その中で仕方なく起きることだってやっぱりいっぱいあると思うんですよ。うんと、だからそういうところからね、改善していかないと。だから、児童福祉士の業務をやってるからといって危険なことないですよって体制に持っていくとかね、うんうん、でそのことをちゃんと伝えていくとか、そういうことをやらないとダメだと思うんですよね。あというか、じゃあ今後どういうふうに参加活動をしていきたいとかってあるんですか。虐待サバイバーの支援が必要だっていうことを訴えていくっていうことはまずやっていきたいし、うんうん、あとやっぱりこの性的少数者の人たち、うん、今のところ日本ではまだ結婚もできないとか、うん、そういう状況ですけども、うん、と正しく知ってもらおうっていう、うん、リテラシーをつけてもらおうっていう活動はやっぱりそれはずっと続けていきたいから、それは作品で訴えていくべきなのか講演活動で訴えていくべきなのか、うん、まあその時々の縁に触れてやっていきたいと思うんですけど、やっぱりね、うん、と講演活動がなんだかんだ言って一番伝わるのね。だから講演を中心にやっていきたいですね。この前は定時制高校で講演を生徒に対してやらせていただいたんですけど、やっぱりちょっと近い体験してる子もいるんですよ。最後挨拶に来てくれた時にもう目に涙いっぱい溜めて、今日のお話本当に良かったですって言ってくれたりとかね、あ伝わったんだなって、やっぱりそういう時やっぱりこうね、リアルに対面でやっぱ分かっていくわけだから、今日本が若者たちがどんな状況に置かれてるのか、高校とかそういうとこに公園に行くとすごくよく分かるので、作品で一般的にこう広げていくのも大事なことかもしれないけど、それやってる人いっぱいいるわけだから、うんと公園で実際現地に赴いてやっていくというようなポジションも必要なんじゃないかなとは思いますね、うん、作品を作るのが嫌いなわけじゃないから、うんうん、で公演も毎日あるわけじゃないから、もちろん、はい、まあ、できる限り発信もしていきたいとは思ってますけど、でも最近発信って変わってきてますよね。こう長い動画を見る人ももちろんいますけど、こう、ね、短い動画ばっかり見る人とかも増えてきたじゃないですか、ね、はい、ブログを見る人減ってきて SNS ばっかり見る人とかもやっぱりいるから、発信のスタイルっていうのもねやっぱりちょっと変わってきてるかなとは思うんで、どうやったら伝わるのかなというのを常に考えながら
やっていきたいです。ありがとうございました。ありがとうございました、はい、楽しみにしてます。ありがとうございます。失礼します。ガイロクチャンネル広島トークライブエンターテインメントサウンドバーさんにて開催いたします。終演後メンバーシップ会員限定のオフ会も開催いたしますので、こちらも登録よろしくお願いいたします。そしてベースにてガイロクグッズやスポーツ体験も絶賛発売中です。チェックお願いします。